ケース26の続きです。探索済みの洞窟だと思って、ちょっと覗いたら、スケルトン2人に攻撃され、やられました。未探索だったのです。ロストする前に、戻らねば。そういえば、このゲームを始めてから、好んで洞窟探索した、試しがないような気がします。ゲームを始めて4日目、そろそろ探索も良いのでは？アイテム回収。さて、行くか？逃げるか？猫を連れてきても、メリットがないと思う。危険なだけだ。猫ちゃん、先に行くな。石炭、鉄、そして、行き止まりか。怖いな。ゾンビだ。砂岩ブロックを壊すのは危険だな。上は海かもしれません。だから、ほらね。ここは行き止まりなので、前回、持ち物がいっぱいで、探索を諦めた場所へ移動します。ここだ。クリーパーだ。行き止まりね。この辺りから、石に囲まれた、土や砂を除去するようになりました。ブランチマイニングの経験上、鉱石が見つかる可能性が、高いです。でも、何もない時もあります。おお。後ろからエンダーマンだ。だから、断末魔の叫び声が、怖すぎるんだよ。この頃は、天然の水流を、止めたり、マグマに水をかけて、
黒曜石にしたりすることはありませんでした。水の入ったバケツを持ち歩くには、もう少し時間がかかります。どうやって、あそこまで、行くかな？なんか、ゾンビの熱い視線を感じるんですけど、気のせいかな？ふふふふふ、迂回しました。こわ。めんどくさい。三方向に分岐しています。どうするか？逃げるか？後ろから攻撃されないように、一時的に塞ぎます。洞窟探索のプレイ動画って、難しいですね。カットしまくるしか、ないような気がします。この時は、空洞音を理解していませんでした。故に、ピッケルで石を掘り、空洞を探していません。故に、スポーンブロックを見つけられないのかも、しれません。私は、常にヘッドホンでプレイしていますが、ゾンビの声は気持ち悪いです。まあ、荷物もいっぱいだし、一旦戻ろう。夜か、外は真っ暗だ。松明の在庫も厳しい。まずい、売り場だ。あれ？猫の鳴き声がしない。不甲斐ない飼い主を、許せよ。うわあ、猫の仇だ。海から、スケルトンが上陸。ダメだ、負ける。一旦飛行。
朝になって、再チャレンジです。あれ、こんなところから、入ったっけ？うわぁ、かっこ悪い。こっちか。帰る方向に印をつけています。ここから、上り下り、できるようにしよう。まずい、マグマが流れ込む。水と同じで、対処方法を、よくわかっていません。どうしよう、逃げるか？適当に対処。ゾンビとスライムがいるな。はい、ゾンビの登場。かなりビビってます。あら、スライムも登場だ。まあ、スケルトンとクリーパーの登場よりマシだ。
き止まりと。スケルトンの音だ。お、エンダーマンが下にいる。メガエ、上にいるから、私は有利に戦える。まあ、3マス上にいるので、一方的に攻撃できる立場にいます。目があった。ユーア、ビューティフォー、キッツ、ブルース。そろそろ、現実に戻ろう。僕らは、一緒になることはない。ひでえ声だ。なんか、グダグダなまま、時間が来てしまったようです。今回はここまでです。毎回見てくれている人は、知っているはずです。このビデオに、目的はありません。最後まで見てくれて、ありがとうございました。